球の諸君、永遠にさようなら。このままでは地球はなくなってしまう。僕はね、眠いんだよ。待てー！地球が溢れるのにこのままじっとなんかしてられんかよ。破壊神だとふざけるのもいい加減にしやがれ。力を見せてやろ5人の正しい心を持つサイヤ人が手をつないで1人のサイヤ人に心をつなげれば、その1人はサイヤ人の神になるらしいです。う。さあ見せてくれ、スーパーサイヤ人ゴッドの力を。スーパーサイヤ人ゴッド、少なくとも